セリカオミです。出身は千葉県です。得意クラブはドライバーです。ベストスコアは69です。今日50万円取れるように頑張ります。頑張ってください。長峰の子です。神奈川県出身です。ベストスコアは69で、今日の意気込みは賞金もらえるように考えております。得意なクラブもついでに。得意なクラブは、フリマリナです。はい、頑張ってください。はい、和田すみれです。埼玉県出身です。ベストスコア66で、得意なクラブはウェッジです。優勝目指して頑張ります。はい、お願いします。セリカオさんの10番ホールティーショットです。10番ホールパー4のティーショットです。右に行ってしまいましたが、右広いし左に跳ねるはずなので問題ないでしょう。和田選手10番ホールティーショットです。ナイスショットです。長峰選手10番ホールティーショットです。右に行きましたが大丈夫でしょう。長峰選手、ティーショットを右に曲げてラフです。まだかなり距離を残してます。ナイスショットです。ピンまっすぐですけど距離があるんで届いてはいません。セリカーさんも右に曲げてラフです。まだ200ヤード以上ある感じです。右に行ってしまいましたが多分大丈夫そうです。和田さんのセカンドショットです。ナイスオンです。セリカワさんのセカンドショットはここに来てます。グリーンまで約40ヤードぐらいのところです。ナイスです。2、3メートル左です。長峰選手のボールはエッジから4メートルほどの場所です。和田さんのバーディーパット、グリーン右4メートルぐらいの位置です。ナイスバーディーです。長峰選手のパーパットです。上り4メートルぐらいのパーパットになります。ナイスパー。セリカワさんのパーパットです。ナイスパー。実測も164ヤードでした。ここの11番パー3です。左手前が池で、旗がちょっと木の枝が邪魔している感じですが、高い球で攻めていけば問題なさそうです。11番ホールセリカワ選手のティーショットです。パー3です。
164ヤード。グリーンやや左に、お、あ、ちょっと大きいですね。ちょっと風を読み間違えたのかもしれません。和田選手11番ティーショットです。高い球でナイスオンです。グリーン左ナイスオンです。長峰選手11番ホールティーショットです。ちょっとこれは右に、右手前でしょうか。長峰さんのボールはグリーン右手前バンカーでした。旗まで30ヤードぐらいのバンカーショットになります。とオーバーしてしまいましたが、まずまずです。セリカーさんのボールは風に乗ってしまったか、グリーン左奥オーバーしてしまいました。旗がエッジから近いので難しいショットになりそうです。まずまずだと思います。長峰選手の3打目4メートルぐらいです。和田選手はここにナイスオンで、これからバーディーパットです。ちょっと打ち切れませんでした。三河選手の3打目です。できません。セリカー選手11番ホールボギーとしてしまいました。和田選手のパーパットです。ナイスパー。長峰選手のボギーパットです。ナイスパット。12番ホール距離は短いですが、バンカーが10個あるまっすぐのパース、パー4です。12番ホールパー4、和田選手のティーショットです。綺麗なドローボールです。12番ホールパー4、セリカワ選手のティーショットです。ややフェードが強くかかってバンカーっぽいですね。右のバンカーっぽいです。長峰選手はドライバーを使わないようです。
ナイスショットです。和田選手のセカンドショットです。12番ホール残り140です。ちょっと左に引っ掛けた感じ、グリーンちょっと左こぼれてしまいました。三浦選手ドライバーを使わずここに刻んで残り140、やや向かい風です。向かい風に戻されてグリーンわずかにショートです。届いてません。セリカワさんのセカンドショットです。残り110。これは大きく左に曲げてしまいました。グリーンからこぼれてしまいました。和田選手の3打目です。長峰選手が3打目先に行きます。ナイスです。セリカワ選手の3打目です。ナイスです。和田選手のパーパットです。和田選手12番ボギーとなってしまいました。セリカワ選手もこれを入れてボギーです。長峰選手3打目をここに寄せてこれがパーパットです。ナイスパーです。